は草木真一さんの講演会設立の、講演ということで、大変貴重な機会にお呼びいただきましてありがとうございます。私の今日いただきましたタイトルは、放射能と食べ物、そして TPP、 これ全部関連してるんですね。で、そのあたりを、十分にお伝えできればというふうに思います。昨年福島の原発事故が起きてからいろいろな情報が飛び交っていますし、また政府の発表についても、私たちが得た情報とのものすごい乖離のある、状況があって、情報がこう分断されている状況ですね。こういう原発事故というのはどこの国でも、政府というのは情報の隠蔽、改ざん、そして、住民に対しての手当というものについては大変に不十分な状況が見られます。福島においてもしかりですね。福島の事故はチェルノブイリとよく比較されますが、チェルノブイリは一機が爆発して、そして、これは、短期間に、石棺に封じ込められました。60万人もの人が全土から集められてその作業にあたる、その方たちの多くは亡くなってしまったという大変な被爆を受けたわけですけれども、福島の場合は4基、1号炉から4号炉まで次々と爆発してしまいました。放出された放射能はもうテラというね、超を超える膨大な量の放射性物質が、環境中に放出された。しかもですね、今もってダダ漏れが続いています。大量に出た放射性物質の当時の爆発から比べれば400万分の1といいますが、1時間に7000万ベクレル出てる、1時間ですよ。それらがずっと放出が続いているんです。未だもってこれを封じ込めるということがされていない。しかもこの東日本大震災で、日本のプレートが動いてしまった。大地動乱の時代に入ったと地震学者の石橋勝彦さんがおっしゃっていらっしゃいますし、また多くの地震を研究していらっしゃる、研究者の方たち、東大や京大の先生方も同じように、非常に短い期間にマグニチュード、7以上の大きな地震が数年以内に再び日本を襲うということで、その確率が高まっていると言われています。そういう状況の中で今たまたま全部止まっている、一機も動かないというね、この54の原発が全部止まっているという状況、これをなんとか維持しなきゃいけない、そして全てを廃炉に転換しなければならないという時に再稼働、あるいは原発輸出と政府はやろうとしているということについては非常に有志事態だというふうに思います。で、特にですね、皆様にお知らせしたいのは4号炉なんです。4号炉は核燃料が圧力容器の外にあったんですね。そして燃料の冷却プールの中に核燃料が取り外されてそこに入れてあった。1500何万何本もの核燃料がそこにぎっしりと詰まっています。ここもなぜかあの地震で爆発が起こっています。この冷却プールの下で爆発が起こって、このプールが傾いている。それを東電が支え棒で、これを応急処置してなんとか水源に保っているという状態です。これに対して、今国際的にこの4号炉がもしも地震によって崩壊したり、それから、あるいは地震によってひび割れで冷却水を喪失しただけでも、この核燃料がですね、自発核分裂して水を失えばですね、そしてそれが、例えば飛び散って放射能がいっぱい出ると1号炉から4号炉あるいは5号炉6号炉という離れたところ、少し離れたところにありますけど、そこ全部作業員が立ち入ることができない、高レベルの放射能汚染に遭遇するということで、それがあったらもう水をかけても冷やすことはできないんですね。もう自発核分裂をしてしまえば。ですから何としても早くこの核燃料を取り
出して、そして、容器に入れてですね、これを安定的にコンクリート管理しなきゃいけない。それが未だできない。政府の予定では2013年の暮れにようやくこの4号炉の燃料棒の取り出し作業に関わると言ってるんですね。でも地震が来たらば、これは完全にアウトだ。でも今私たちが置かれている状況は、綱渡り状況で、先日も大きな地震が、あったりしまして、私たちはそのたびに福島は大丈夫なのかって思わざるを得ない。こういう危機的な状況というのは政府は全く報道しません。ですから私たちは、線状計をそばに置いてですね、あるいは風向きを気にしながら地震があった時に大丈夫なのかという目で見なければならない、そういう状況に今あるんだということなんです。政府は昨年12月に原発は冷温停止状態にいった、順調に処理が進んでいるかのような発表してますが、あれはもう世界中から非難されてます。全くそういう状況にないのに、その順調にこの封じ込めがに向かって進んでいるかのように言ってるということは、国民がこの事態に対して心の備えや、あるいは避難場所をどこへ避難するかということをですね、家族で話し合ったりしておかなきゃいけないわけですね。そういうふうな状況であるということをまず知っておいていただきたいというふうに思います。で、私たちはですね、突然放射能汚染の中を今後死ぬまで生きざるを得ないという状況に陥ったわけです。宮崎駿さんの風の谷をナウシカっていう漫画がありますね。あれで不快という、防毒マスクをしなければ生きられない、そういう風の谷のナウシカたちの世界、私たちはまさにですね、目に見えないだけれども私たちの命を確実に阻む放射能とともに生きざるを得ないと、まさに不快に生きる、そういう世界に入ってしまったという認識が必要だろうと思うんですね。で、放射線に対しては、これはそんな心配しなくていいんだと、自然放射能も空から宇宙放射線を浴びてますよ、そして大地も地球が生成して以来40億年の中に強い放射性物質を持ったものも土の中にあるし、岩石から花崗岩なんかからも特に出ているし、皆さんは医療被曝として X 線や CT スキャンやそうやって放射線も浴びてるじゃないか。それから比べれば、皆さんの被曝というのは例えば福島の事故があったとしても大したことないという説明の仕方が一方で流布されています。で、これはね、決定的に原発事故や核による私たちの被曝を、本当の問題をですね、間違って伝えているというふうに思うんです。自然放射能は外部被曝なんです。ちょっと書きますとですね、これ人だとして、外から宇宙放射線とか地面からのこういう、放射線、そういうふうなものは外部被曝です。ところが原発事故で飛び出した放射線っていうのは、この粒々なんです。目に見えない微小の粒子なんです。これが体内に入る。食品から、水から、空気から入るわけですね。そして体内の特定の臓器や筋肉、いろいろなところに付着する、取り込まれる。そしてここから放射線を自分が、この放射線のすべてを減衰出し切って、減衰するまであるか、あるいは排泄されるか、その間強い放射線をすぐ細胞のすぐそばでですね、私たちの細胞っていうのがびっしりあります。60兆個の細胞がある、ここに核がありますね。で、この核のそばにこの放射線があると、ものすごい強力な放射線をこの細胞に浴びせ続ける。そうすると何が起こるか、私たちの体の何でできているかって、タンパク質とかね、それから、いろいろな酵素だとか、生命維持に必要なものは全部細胞の中
電子、こういろいろ DNA の二重らせんっていうのがありますけど、それらの分子と分子が何でくっついてるか、のりでついてるわけじゃないですね。これは微小の電気エネルギーでプラスマイナスでくっついてます。そこにそういう分子レベルの接合とは桁違いに違うものすごい何百万倍の電気エネルギー、エレクトロンボルトといいますが、ものすごい電気がここにかかる、体に付着したこの放射性物質から。そうすると何が起こるかっていうと DNA が切断されちゃう、ぶっ壊れちゃう。でも DNA は修復機能があるから大丈夫と推進側の学者は言いますが、確かに複製はする部分はあるんですね。2本差ですから、1本差が壊れたら残った1本で鋳型を作ってもう一回修復する、そうやってやるんだけれども、強い放射線を浴び続けるんですから、修復してまた浴びて壊れ、修復してまた浴びて壊れてるうちに修復ミスが起こる。そうすると間違った遺伝子情報が体の中にできたり、この遺伝子細胞そのものが破壊されるということもある。そうすると体の中のいろいろな臓器に、まあ、多大な影響を与えるということなんですね。で、まあ、そういうことから言えば放射線のこの脅威というのは、今原発事故で起こる我々のとっての脅威というのは内部被曝だってことなんです。内部被曝っていうのは何で起こるかっていうと、食べ物から起こるんです。 80% は空気で吸うのもありますし、それから傷口から入ったり皮膚から入ったりするのもあるけれども、もっぱらは食べ物に付着した、あるいは植物が吸い込んだ、動物の肉に入った、魚に取り込まれた、そういうふうなものを我々が食べることによって私たちの体内の中で内部被曝を引き起こす。これこそが原発事故による私たちが被る最大の問題なんです。ところがですね、政府側の推進の学者たちは内部被曝は100ミリシーベルト以下だったら、問題はない、発がん性の事例はないと言います。で、その根拠は何かというと、それは広島と長崎の被曝者、世界でただ一つそこだけが、まあ、この核による被曝者がいるところですね。で、そこで得られた知見というのはもっぱら外部被曝なんです。強い熱光線によって人々が、まあ、多大な被害を受けたわけですけれども、その後後から市内に入った人とか、そこで住んでた人たち、遠く離れたところ黒い雨を浴びただけだった、そういういろんな人たちが長期にわたって非常な、まあ、障害を受けていらっしゃる。それらを、ね、わざとアメリカの核戦略のもとに日本の医者たちも含めてですね、内部被曝をわざとデータに残さない、見ない、治療しないという形でこれを闇に葬ってきました。しかしこれを自分自身も被曝をした平俊太郎さんとかですね、矢ヶ崎勝馬さんとか、そういう研究者が医者としてですね、患者を見ていく中でこれはおかしい、そういう中でこの内部被曝の深刻さというのを掴んでいくんです。そして近年になってこの実は低線量の長期被曝の方が影響が深刻だったことが分かってきました。ペトカウというカナダの研究者が細胞のですね、この細胞膜、強い放射線を当ててもなかなかこの細胞膜、外からですね、この外部被曝でこう当ててもなかなか細胞膜は壊れない、強靭だ。でもこれをですね、何かの拍子に非常に低線量の中に、液体の中に落としてしまう。そうしましたら、あんなに強い放射線を浴びても穴が開かなかった細胞膜がすぐしばらくしたらすぐにここ穴が開いちゃう、破れちゃった。彼はおかしい、こんな低い線量でなんで穴が開くんだ、細胞膜が壊れちゃうんだ、何度やっても破れちゃう、低線量だ。で、それは後から分かったんですが、この体液の中にある水泡がですね、活性酸素を発生して、そして細胞膜を破壊して、
の空いたところに放射線が入って遺伝子を傷つける、そういうメカニズムがわかる、まあ、これはノーベル賞をもらうんではないかと言われる、まあ、発見なわけですけれども、そういうことからも明らかになっているように、性染料の放射線を長期に被曝することが我々の体の、まあ、臓器だとか健康に多大な影響を与えるということは、良心的な、まあ、研究者たちの間では当たり前のことになっているんです。で、そういうことから言えば、まさに私たちは政府の食品放射能のこの食品基準というのはですね、内部被曝を容認する基準を作ってしまいました。ですから一定の割合で、新たながんによる死者というのは、かなりの数を容認しているんですね。これ全国にこの食品は出回りますから、福島の汚染地域あるいはその周辺の汚染地域の人たちだけの問題ではない、日本全国この基準で、食品が出回るということですから、私たちは、これについては、まあ、この変えていく、内部被曝を認めるような基準を作るべきではないとはっきり言っていかなければならないという状況にあるんですね。でも、まあ、内部被曝は怖くない、そんな事例はこれまでにないというようなことで、100ミリシーベルト以下だったら、以下までだったら発がんの事実、そういう、確たる証拠はないというようなことで過ごしてしまっているわけですね。でもですね、国の法律では1ミリシーベルト、これね、これセシウム、1ミリシーベルトの内部被曝と外部被曝の合計でこれ以下でなければ一般人は被曝させてはいけないという法律がね、この事故の前からずっと前から原発を動かした時からあるんです。でもですね、この1ミリシーベルトも実はすごく高いんです。で、この被曝っていう、まあ、一応でも法律ではこの1ミリシーベルトっていうものに、一応あると、じゃあそれを遵守すればいいっていうのは、まあ、一応あるわけですね。ところが昨年のこの事故の後に食品が汚染されてしまって、3月17日に国が出した暫定食品基準値は全体でですね、基準をギリギリ守ったとして17ミリシーベルト、これをね、被曝するようなそういう基準だったんですよ。で、皆さんは500ベクレル、ね、食品の基準は500ベクレルの超えた米が出たから出荷禁止にしましたっていうような話をテレビ、新聞でご覧になってますね。500ベクレル、それ以下なら安全だと、こういう学校給食の担当者も親御さんから子供の給食が心配だ、ちゃんと放射能測定してるんですか、原材料は確認してるんですかって声があると、いや、市場に出回ってるものは国の決めた基準以下のものが出回っていて、それを利用してるんだから安全なんですっていうふうな認識しか持たない給食担当者たちがいっぱいいるわけですね。でも国が言ってるこの500ミリ、今年の3月31日までね、その基準が運用されてきたけど、これは17ミリだ。しかも半分はきれいな食べ物を食べて、残り半分がこの基準値ギリギリだったとして、17ミリの被曝を容認する暫定基準値だ。で、国の中では、国の法律の中でこれを定めたときに、この基準は安全濃度を示すものではない。非常事態における介入のための管理値であるって書いてある。でもですよ、平常時であろうと事故であろうと、被曝をした人たちの、ね、体が急に強くなるわけじゃないわけですから、みんなの健康を守るというのであれば、1ミリシーベルトという基準で食品流通規制の数値を決めなきゃいけなかった。事故があったからって急に緩めていいなんて話はないんですよね。原発の労働者もそうです。なんで一般人が1ミリシーベルト、これを超えちゃいけない、これを超えたら何らかの健康被害がある、そういう認識をしているなら、原発労働者は50ミリもいい、なんでそういうことを言うんだと思うわけですよ。結局原子力発電所というのは、一定のこの作業者の人たちに人の被曝の
般人の被爆の50倍の被爆をしなければ作業を動かすことができないってことなんです。そのことから言ってもこの非人道的なエネルギー源を我々が共存していくということはありえないんです。じゃあなぜ日本の政府がこんなにたくさん原発を建て回して、しかもですよ、世界中で原発が400何基も動いてるって言うけれど、ヨーロッパやアメリカは地震のない地帯にあるんです。世界で唯一この地震多発地帯に原発を建て回しているのは日本、日本だけなんです。で、福島の原発事故はゼネラルエレクトリックというアメリカの原発のメーカーのお釜、機械を買ったんですね。で、それは欠陥商品、地震を想定していない極めて、欠陥であるということがね、外部告発も何度もされて、佐藤栄作さんという福島県知事が、お落としにあってですね、嘘の贈賄容疑で、あとで2分もね、あの自治体がそうではないということが潔白で明らかになりましたけれども、彼は県知事の職を失いましたね。非常にひどいことをされた、嘘で贈賄容疑を落とされてしまったわけですけれども、その福島県知事がこの内部告発、アメリカの技術者の内部告発を受けて、そしてそのことを調査せよ言ったことに対する報復だったんですね。で、まあ、東電は AHD 婚約員の手も入れ替わったり、調査のための停止というね、まあ、非常な損害を被ったということになっているわけですけれども、まあ、そういうふうなものなわけです。で、まあ、皆さんにこの国の基準が1ミリシーベルト、内部被爆、外部被爆合わせて1ミリシーベルトという基準があるにもかかわらず、17ミリシーベルトっていうね、まあ、本当はもっと皆さんはたくさん食べて、もっと被爆している可能性はあるんだけど、それがようやく、今年の4月から5分の1にする。セシウムは500だったのを100にすると。ね。100ベクレルにすると。500から100になって、随分厳しくなる。で、国がここで言ってるのは、100ミリシーベルト、一般食品が100ミリシーベルト、ね、飲料水が10ベクレル、子どもの食品、乳幼児の牛乳とか、乳児食品は50ベクレルということで、それらを半分はきれいな食べ物を食べて、残り半分をこのギリギリ食べたとして、1ミリシーベルトの内部被曝で収まるという計算。半分はきれいなものを食べてるかどうかなんてわからないですよね。皆さん加工食品も食べる、外食もする、ね、売ってる惣菜を買って食べる、いろんなところで一体どれだけの汚染があるかっていうのをわからないで食べてるという現実があるわけです。で、そういうことから言えば、本当に私たちは1ミリシーベルト以下の被曝で収まってるか、どこでもインチキなんで隠して言えば、外部被曝、内部被曝合わせて1ミリって国の法律でなってるのに、今回のその新しい基準では100ベクレルにしたといっても、内部被曝だけでね、1ミリシーベルトということで言ってるわけですね。半分はきれいなものを食べてるとしても、そういう、まあ、基準なわけです。で、まあ、放射性物質というのはたくさんあるんですね。核爆発で、この放出されたっていうと、まあ、原発から作り出す人工放射能のそういう核種というのは、まあ、40何種、どういった合わせれば100何十種類とあるんですが、政府が見つけたのを認めた放出された、核種は31種といったと、たくさんある。でも今皆さんが知ってるのは放射性ヨウ素、それから放射性セシウム、セシウムに加えたストロンチウム、あとプルトニウム、ウラン、まあ、そのくらいが、指標になった。で、それは指標にする、まあ、理由があるわけですね。まず放射性のヨウ素、それからセシウムは揮発性なんですね。で、爆発した時に真っ先に大量に放出されました。で、放射性のヨウ素というのは、これは特に子どもの取り込みがすごく強く出る。
要素というのは天然の要素と、まあ、言ってるわけですね。ですから体が飛び込むとどこへ届けるかっていうと、要素を原料にして甲状腺ホルモンを作る。だから甲状腺に集まる。甲状腺ホルモンは子供たち細胞分裂の活発な子供たちこそが吸収しやすい。なぜなら細胞を作るんです、甲状腺ホルモン指令で。だからそういう細胞分裂の活発な子供たちが甲状腺がこれ取り込む量が多い。で、子供だけが甲状腺がんになるのか、大人もなります。チェルノブイリでは大人が遅れてこれを比較していくという事例も出てるわけですね。だから大人も大丈夫っていう、大人は大丈夫ってことはない。でも、まあ、最も深刻なのは子供に甲状腺がある。この間福島の健康調査が行われて、1月ですかね、なんでこんな遅くに要素のね影響を検査するのかというのがありますけれども、3765人のうちの 35% に子供に甲状腺脳腫がある。しこりがもう見つかってる。何ミリと書いてあるんですけどね。あれどうなるんですか、その甲状腺がんの子供が数年以内に多発するんじゃないですか。だけれどももう要素の痕跡というのは環境中にはないわけですね。半減期が8日、要素は。半減期っていうのは放射性物質が、半分に放射線を出す量が減る。また8日経つとまた半分になる。さらにその8日経つと半分って、こういうふうに減っていくわけですね。だから1000分の1になるのに80日かかる。でも1000分の1になったからってゼロになったわけではない。まあ、そういうふうな物質だというふうに思っていただいて、いいんですけれども、まあ、そういうふうなことで痕跡がもうない。次に放射性のセシウム、これも大量に出ました。でセシウムは深刻な、まあ、影響ですね。全身にいろいろ与えます。臓、大事な心臓とか肝臓とか腎臓、ね、あらゆるそういう臓器や筋肉、それから脳、胎盤、大事なところにみんなこう付着して取り込まれていきます。ユーリー・バンダジェフスキーという研究者、ゴメリー医科大学が副長をした方ですが、この方は、チェルノブイリ事故で亡くなった方の人や動物の病理解剖をして、セシウム137が臓器にどのように分布し、どういう病理現象を引き起こしたかを解剖をし、それをスライスしてですね、顕微鏡で見てセシウムの分布を調べた方です。この研究によって彼は非常に微量の放射性セシウム137の付着でも、特に心臓には大きな影響を与える、子供には突然死が起きているということを発表したんです。20から50ベクレルの付着で子供は突然死を起こす。200ベクレルのセシウムが胎盤に付着すると赤ちゃんの肺の成長を阻害して、健康に生まれた赤ちゃんも出産後に突然死する。そういうことを発表したんですね。で、彼は収監されました。ただ嘆願のたくさんの署名が集まって3年後、まあ、出ることができて日本にもおいでになりましたけれども、まあ、そういうふうなことで近年この内部被曝、そしてそれの深刻な影響というのが明らかになっているわけです。そういう意味で、まあ、セシウムというのがあるんですけど、セシウム137は半減期が30年、だから半分になるのに、放射線の出す量が半分になるのに30年、また半分になるのに30年、また半分になるのに30年、1000分の1になるのに300年かかる。もう私たちの寿命とは関係ないぐらい長期間の影響がある。それからセシウム134は2年、1000分の1になるのに20年。それからストロンチウム、ストロンチウムは29年が半減期、だからこれも290年かかるんですね、1000分の1になる。そういうことを考えると、この大量に環境に放出された放射性の各種と、我々は自分が死ぬまで、ここにいらっしゃる皆さん全部亡くなってもまだ残ってると、放射線を出し続けてると、そ
そういうものなんだということを知っていただきたい。しかも目に見えない、匂いもしない、色もついてない、ただ移動するだけなんですよ。だから消えない。私の知人が出雲にいるんですけれども、郵便農業関係の人なんですが、福島の汚染牛がね、稲わら、汚染の稲わらを食べて、牛が汚染されましたね。その牛の闇市でね、まあ、77とバカヤスだったんでしょうね。それを買って落ち込んだ人がいるんですね。でそれを県の、その、まあ、県のですね、この情報を、個人情報を保護っていうわけのわからない理由で、どこの農場に何といるかっていう情報を隠してるんですね。それを渡せ出せっていうやり取りを一緒になってやってるんですけど、全く出さない。でそこで何が起こったかっていうと、その飼われている牛が出した糞は牛糞、これ有機堆肥になるんですね。で彼女はその有機堆肥に放射線の汚染があると使いたくない、使ってはいけないと思うので、その牛がどこにいるか教えてくれと言ってるけど教えてくれない。で県の職員がその牛糞を使って松江の松並木に肥料としてまいた。その結果松葉からセシウムが出た。なんで松葉からセシウムが出たんだ、松葉は朝日新聞ですか、なんか新聞に書かれた。で原因は、で松江なんかでなんで放射能がね、取って松葉から出るかってありえないでしょ。でも放射性物質はそういうものなんですよ。福島から持ってこられた牛が排泄し、その排泄したものが今度は堆肥となってまかれて、それを吸収した植物の中に出てくる。でもしもですよ、山の奥の方で飼ってますから、その牛が出した排泄物が地面に入り、水に入り、そして最後に宍道湖に流れてシジミに入って人が食べるってことになるでしょ。そういう想像力を持たなきゃいけない。放射性物質というのはそういうものなんです。焼けば消えるとか、化学薬品かければ解体するとか、そういうものじゃない。つまりその放射性物質が放射線を出して出して出して、自然にその自分の半減期をずっと繰り返して減衰するまで存在する。時間経過を待つしかないってものなんです。だから放出させちゃいけない、作り出しちゃいけない、閉じ込めなきゃいけないっていうかね。でも原発は閉じ込めきれないんです。そういうものを出してしまう。新潟だって柏崎があるでしょ、ね、柏崎海岸、これも動かそうとしてるわけですね。もうストレスですとか出してるんですね。玄関もうすぐ動かす、いろいろなところから17箇所からも再稼働の申請を出しているわけですね。まあはっきり言えば政府はこの放射能というものを知らないんじゃないか。知っていてやるとしたら何か別の動機がある。おそらくそちらの方でしょう。核兵器の原料となるプルトニウム、まあこれ日本は6カ所で作っているわけですね。最初のフランスやイギリスにこう出してですね、そしてそれを受け取って食べ込んでいるわけですね。そういうふうな中で結局核兵器技術のためにウラン濃縮技術とプルトニウム抽出、そしてそれを、まあ、持つというためにですね、まあ、原発をどんなに反対があろうといろいろな理屈をこねて、これを持ち続けようという意思がどこかにあるのではないかと疑わざるを得ません。北朝鮮のデテロ行為が怖いというなら、真っ先にですね、原発から核燃料を取り出さなきゃいけない。核燃料のこの原発の容器はステンレスが何十センチもあるすごい頑丈な設備だから、たとえミサイル撃ち込まれても大丈夫だと言うかもしれないけど、そんなことは全然問題じゃないことが分かった、ね、水の循環機能、ね、循環を止めるだけ、電気設備を破壊するだけでいいんです。それで原発が完全にアウトになることが分かったでしょ。今回の地震で何も格納容器破壊しなくたっていいんですよ。水ので冷却水の循環を止めちゃえばいい、ああいう配管を破断させちゃえばいい、電源、外にある電源を破壊すればいいんですよ。こんなことが国防のね、人たちがテロだテロだと騒ぐ割には何も言わないっていうのは、我らは本当に責任放棄ですよ。本当に日本の国防になら原発止めるしかないんです。全く誰もそれを言わない、すごくおかしいと私は思うわけですね。それから、まあ、そういうふうな問題がまだあるということをもう一つ、ストロンチウムを知っておいてください。今
原発事故から約1年が経って海洋汚染、水汚染、水生生物、魚介類の汚染が、ピークになります。魚はストロンチウムを取り込みます。ストロンチウムはね、皆さんはなぜね、生物がこういう放射性物質を取り込むかっていうと、セシウムという、まあ、さっき要素、放射性要素は天然の要素と似てるので、まあ、体に必要ですから、まあ、天然の要素と思って取り込んじゃう。それからセシウムっていうのはカリウム、すべての生物カリウム必要ですね。よく農業で窒素リンカリって言いますね。そういうのをこう撒いたりすると、そういうその植物もカリウムが必要、人間もカリウムが必要、それとも間違えてですね、もうセシウムが吸収される。ストロンチウムはカルシウムと似てるんです。元素周期表で同じ属なんです。同じ金属、それで吸収してしまう。でカルシウムですから、魚はですね、このカルシウム分が必要ということで、ストロンチウムを骨に食べる。私たちの体もストロンチウムが入ってくると骨に、肺に取り込まれる。セシウムはですね、割と排泄されていくんですね。尿とか糞便とかね、まあ、そういうようなものでこう排泄されていく。だからまあ生物学的半減期っていうのは、外にある時には半減期が30年あっても、体の中で半減期っていうのは100日ぐらい、非常に短くなっていくんですが、ストロンチウムは骨に入って沈着するとすごく長く出ない。でどんどんと蓄積して、で骨のすぐ骨の細胞の中で、この放射線を出し続けますから、血流血をですね、増血作用を破壊する、白血病になる、まあ、深刻な、まあ、そういう害になっていくということで、ストロンチウムというのも非常に問題があるということで指標になっている。でも今政府の今回の新しい基準ではストロンチウムの基準を作らなかった。前の基準でも作らなかった。計測がなかなか、手間がかかるんですね。ですから、そういう基準を作っても計測しない、適するのはなかなか大変だから、これを省いちゃった。でもそれはあってはいけないんです。ストロンチウムの基準もチェルノブイリでさえちゃんと作ってるんですよね。特に主食のパンなんかは、普通の基準よりも10分の1以下にあちらでさえそういうことしてるんですよ。日本は米だってなんだって全部100ベクレルで、今度の基準、前は500、100でしょ。しかもストロンチウムの基準を作らないというね、技術大国日本、科学立国日本なんてどこに行っちゃったのか。全く計測体制も取らない、ただセシウムだけ、しかもすごい緩い基準だから国民全体が被爆すると、そういうまあ状況ですね。もしも一人もできるだけ少なく内部被爆をさせないです、ね、そういう考えが根本になければ食品安全規制なんていうのは、まあ、規制だなんて言ってほしくない、そういう状態です。だから皆さんは、まあ、国の基準が、厳しい基準ができたし、国が福島の原発も安定的な方向に持ってって、もうニュースもあまり聞こえてこない、あちらはなんとかみんな順調に進んでるんだろう。でそのうち、まあ、また、元のような生活に戻れるんじゃないかって思ってるかもしれない。それはありえないんです。途方もない事態に直面しているんですから。しかも悲しいことに、政府がそれに対する適切な真摯な対応をしていないってこと。知識のある人、情報を得た人、逃げる人は逃げてますね。そういうふうな、まあ、状況にあって、食べ物も今回の新基準であっても誰かが被爆していく、新たにこれの基準で被爆していくということは、まあ、政府は許容しているということです。でよくですね、食べて応援っていうのがあります。現地では生産者が本当に深刻な、自殺する方が後を絶たないほど深刻な状況になります。これはですね、政府と東電の罪なんですね。でもですね、それは
生産を続けるしかない。そしてその人たちを助けるために私たちは食べて応援するしかないと思っている人がいっぱいいるでしょ。でも今申し上げたように内部被爆は極力避けなきゃいけない。40過ぎたらあまり問題ないから大人はね食べて応援しようっていう人もいる。でもこれも違う。60だろうと80だろうと影響は受けるわけです。皆さんは誰もが死ぬまで健康で、ね、生きる。それが願いでありそうあるべきで、それを支えるのが国の法律のはずでしょ。であるにもかかわらずどうせがんで死ぬんだと日本人はほとんどが、ね、死亡原因1位ががんなんだから、放射能汚染のあるものを多少食べても俺たちは感受性がもう子供ほどではない、子供には与えられないけれども自分たちはそれ食べても大したことないんだと言います。確かに子供は細胞分裂が活発、放射線の影響を受けるときには細胞が分裂するときに影響が出る、2つに割れる、非常にデリケート、ここに放射線が当たったらやられちゃうんです。だから細胞分裂を何度も繰り返しているような小さな子供、胎児、幼児、子供、そういう人たちには被爆させれば私たちみたいな大人よりも強い強い 4倍から10倍の影響を受けるっていうわけで、でも私たちだって細胞分裂してるんですよ、大人ね、毎日赤も出るし髪の毛も抜けるし、ね、日々細胞分裂してる。でそういう私たちもだから被爆はしてはいけないと考えてほしい。で食べて応援っていうことはどういうことになるかということを考えてほしい。つまり汚染地で生産者に生産を続けるってことになっちゃうんです。今皆さん福島で農業生産している人はどういう環境で生産していると思いますか。1キロあたり5000ベクレル、この5000レベルでこれ以下だったら生産していい、これを超えたら生産禁止ってなってるんですよ。途方もないでしょ、農地の汚染が。これはどうしてこういう基準を作ったかっていうと、食品の基準がキログラムあたり500ベクレルだって暫定基準作りましたね。でそこの5000ベクレルの汚染の農地から植物への移行係数が 0.1 だと勝手に基準で作って、それまあ一応米がそうだと言ってるんですが、あのまあ実際はもっと低いんですけど、まあ、0.1 として、国の基準の500ベクレルに収まるじゃないかと。だから農民は500ベクレル以下の農地での生産はさせていいんだと。これを超えたら生産禁止して保証するけれども、ここまでの人は保証しないで生産を続けるという政策なんですよ。とこれ考えてほしい。5000ベクレルキログラム、食べるときには500ベクレルだって私たちはね。で生産者はこの塵を吸ってるんですよ、耕して。ね、塵がいっぱい出るでしょ、土ぼこりが。それを鼻から吸うでしょ、手につくでしょ、その作物をまず先に食べるでしょ自分が。そうやって最も被爆する生産者のことは全く考えてない基準なんです。で今回100ベクレルになったからといって土壌汚染を1000ベクレルにしたか、してないんですよ。なぜしないか、つまり5000ベクレルを超えて1000ベクレルの農地までに無視したら膨大な量の農地に対する保証をしなきゃいけない。政府の考えていること、東電が考えていることは極力保証費を少なくしたいということなんです。だからこういうことをものすごい基準で生産させてる。本来放射線管理区域のようなそういうところで人に生産活動、日常生活を送らせるということを放置してる、あってはならないことなんです。でも福島さん今情報遮断されてるんですね。どんどんと大丈夫、笑っていれば放射能に影響を受けないとかね、まあ、デタラメなことを言う人たちが送り込まれて、そして、その心配だっていう人たちや避難する人たちが避難する避難を避難するというね、状況の中で子どもさんが親御さんが心配してマスクをさせ出そうとすると登校班の中で、してない
年後、あの地で何が起こるんだろうかと、本当に戦慄せざるを得ない、状況があるわけです。この国は一体どういう国だったのかと思わざるを得ません。福島に対して私たちが何ができるかって言ったら、食べて応援は彼らを固定するってことなんです。本来だったら放射線管理区域のようなところでの生産は禁止させて、全てを保障させる、そして避難させるってこと。でもなぜ避難できないか。条件のある人はみんな避難してる。条件のない方たちだけが残ってる。本来全ての人が健康で安全な暮らしを保障されなきゃいけないでしょ。でも生活のために仕事がある、家のローンがある、ね、いろいろな経済的な理由があるわけです。その人たちに対するちゃんとした保障、銀行だってね、二重ローンなんていうのをね背負ってる人に対してこんなのはチャレンジすればいいんです。私がね被災者だったら踏み倒します。そんなね家のローン、この家新しく建てた福島のあの家、すごい皆さん新しい家を建ててもそれが捨てて出るのが悲しい、そしてそれの負担が苦しいって言ってるでしょ。そんなの特性例でね、銀行に泣かせる、銀行が悔しかったら東電に請求せないんですよ。だってこれを売るにも担保の価値がないでしょ。誰が買うんですか。担保ゼロでしょ。自分が担保ゼロにしたんじゃないでしょ。東電が担保ゼロにしちゃったんでしょ、担保力のない家に。あの銀行がその国に対してローンをチャラにするぐらい当たり前じゃないですか。そういうこと誰も言わない。それで彼らはそれで動けない。新しい家を買う金もない、ローンも組めない。だからここで今この仕事にしがみつき、この汚染の中で生きていくっていう選択しかできない状態。なぜ 4,5 千万ももっと出してあげないのか。災害対策16兆円そういうの出せば余るんですよ。金は使うべきところに使おうとしない。そういう状況の中で福島の200万の人たちがこの被爆の中に留め置かれて、子どもたちが日々刻々と深刻な放射線の影響を受け続けて、本当に即刻避難する必要がある。だけど避難もだって自分たちの選択の仕方があるだろう。でもですよ、本当に放射線がいかに危険であるか、そしてそれは何の罪もない幼い者たちこそ人のひどい、災禍を受けざるを得ない、そういうことを知らせて内部被爆の恐ろしさを伝えて、そして逃げたいと言ったらそれに対してですね、手厚い保護をする。だって日本全国過疎地だらけじゃないですか。そこに農業技術を持ってる人、水産のね漁業の技術を持ってる人、いろんな人たちがいらっしゃる。酪農技術もある、水産加工、食品加工、いろんな人たちがいる。そういう人たちを地域いろんな行きたいところで全国手を挙げてます。そういう情報をちゃんと伝えて、新しい住まい、新しい資材、機材全部整えたら、そして元の自分で自立して生活ができるようになるまでの生活保護支援をする、そのくらいするのは当たり前でしょ。東電の資産を売っ払えばですね、送電網だけでも16兆円あるんですから、だから全部引っぺがして保証を当てさせる。で、国有化するとか1兆円ですか、出して私たちの税金で延命させるってことになりましたね、7月から。まあ、やってることなすことが非常におかしいし、まあ、この辺は瓦礫引き受けどうなさるのか知りませんけれども、瓦礫引き受けもひどいことなんです。放射性物質というのは国際法でですね、希釈してはならない、拡散させてはならないって言われているものなんです。希釈してばらまいたら元には戻せないでしょ、管理不能でしょ。福島の子どもさんが仮設住宅だったら、借り上げマンションに入ったらすごい被爆した。どうしてこの子だけこんな被爆してるの。調べたら新しいマンションのそのコンクリ材に、ね、採石場のたくさんの放射能を浴びた採石場の石を粉にして使った、そういうことだ。あるいは放射能汚染をした焼却灰をコンクリに混ぜて全国にもう撒いちゃってるわけですよ。と私たちがうっかりですね、こういう、まあ、ここは古いからこうなるんですけど、新しいね校舎だとかね、あるいはいろんな施設があってそこでこうみんなが
働いて、そこにふくらしてると放射線被爆しちゃうんですよ。気がつかないでしょ。なんかね、がんになる人が多いね。で、実は壁から放射線が出てる。九州に行っても、北海道に行っても、ね、鶴岡に行っても被爆するってことは何で起きるのかって誰も言う。まさか原発の自己検知から離れてんだからありえないと思っても、皆さんこれ全部通じるんですよ。しかもね、福島の汚染のあるところから出る車は全然日本はチェックしてない。チェルノブイリの前にはヨーロッパがつながってますから、ヨーロッパに入る車は全部検問で車をチェックして、放射線チェックして、そして放射能があれば全部洗浄してクリアしてなってからしか出れなかった。日本は全然素通しでしょ。あのエアフィルター、あれものすごい放射能がつくんですよ。チェルノブイリの場合にはドイツへ抜けるそのエアフィルターを知らないでですね、処理したっていう作業員8人のうち7人がガンで死んでしまったの、すぐに。で、なんで死んだか。そしたら、チェルノブイリからやってくる車のそのエアフィルター、それをその扱う仕事をしてた。でものすごい高レベルのその放射粉塵がエアフィルターにある。そういう車が日本全国を走り回ってるんですよ。これから自動車の解体業、ね、する人たち、あるいはそういう修理をする人たち、よくよく気をつけなきゃいけない。それから中古車もそうです。福島から車を海外に輸出しようと思った時には放射能検査が必要。で、放射能の汚染があると輸出できない。その車はプレートを外し替えて国内の中古市場に出てるって聞きます。そういうことも含めて皆さん、カウンターがカウンターで買う時にはものを調べなきゃいけない。全く国が放射能の管理ということに対してはあらゆる面でやってないってことなんです。そういうこともだから離れてるから大丈夫ってことはない。よくよくまあそういうねってことも含めて、知っていただきたい。で、あとでちょっと食べ物の話もしますけど、タバコについてもですよ。タバコ、関東、福島、いろいろなところでタバコの葉、葉タバコですね、栽培してた。それがあれは洗わないでしょ。で、食品のように規制ないんですよ。作ってない。で、それを刻みタバコで吸うでしょ。副流煙で家族まで被爆するんですよ。プルトニウムはタバコの灰より小さい。出てるんですから。プルトニウムは肺に入ったらものすごい強力。セシウムやストロンチウムは火じゃない。ものすごいアルファ、あの、アルファ線というものすごい距離、あの短い距離を強力な放射線で、被爆させるという途方もないもの。半減期は24,000年、1000分の1になる24億年、皆さんの肺に入って骨に入って焼いて墓場に入って墓場から放射線が出てる、そういう代物なんですね。だから、私たちがいかに日本がこの放射線に対する対応がひどいかってことが分かると思います。で、こういう状況の中で、まあ今日は食べ物の話のレジュメをお渡ししたんですけど、まあ、あとちょっと時間が迫っているので TPP の話にしますが、これ関連してるんです。日本の消費者は日本の全国流通している食品が放射能汚染しているということで、買うときには汚染のない地域のものを買おうというね、産地で選ぶしかないですね。本来だったら市場に入るものを市場の手前で全量検査してスクリーニングするべきです。こんな高いレベルじゃない、一桁レベル。ドイツの放射線防護委員会は内部被爆事故の後となるのね、日本のに対する提言で 0.3 ミリシーベルト、日本は今1にしたと、ね、日本は1にしたと、まあ、半分汚染されているとしてというふうになっている。ドイツは 0.3 ミリシーベルトが内部被曝の限界だろう。その場合、食品の汚染はセシウム137で、子どもは8ベクレル、大人は、あ、ごめんなさい、子どもは4ベクレル、大人は8ベクレルまでだ、キログラムあたり、食品が。それだけでも日本はね、100だとか、子どもの粉ミルクまで50ですからね。50ベクレルの汚染のある粉ミルクを子供に飲ませる国なんてありえないでしょ。なんで50ミリの、あ、50ベクレルの牛乳、あるいは粉ミルク、子供に飲ませていいなんてこと決められるんだ。
粉ミルクの会社あるでしょ。あの明治は外国にはゼロベクレルを保証して出してるんですよ。明治の粉ミルクが市民の放射能測定所で、この放射能汚染があるということが分かって、明治に対してその市民団体がおたこの粉ミルクが汚染してますよと言ったら何もしなかった。1週間ほったらかして全く何の返事もしないとか対応もしない。で新聞記者を連れて行って、で新聞記者が、この放射能汚染のあるミルクをどうするんですかということを言われて、それでしょうがなくて慌ててですね調べて記者に、そしたら 30.5 ベクレル汚染が最高でキログラムで、でこれ赤ちゃんの粉ミルクですから最も安全性が求められるで、ということで明治はこの500ベクレルの基準が、まあ、あるのが100ですね、赤ちゃんのものは100だったので、まあ、それより下回っていって合法的ではあるけれども、これ40万缶回収しました。でそれは去年の12月のことだったんですね。でその前の7月に明治は大量の粉ミルクを中国に輸出してます。中国はですねメラミンというね、物質を粉ミルクに混ぜて売って、そしてそのまあそれは栄養基準を満たすために窒素の量をごまかすために悪徳業者がメラミンを粉ミルクに混ぜて売ったんですね。で結果どうなったか、赤ちゃんの腎臓目詰まりしちゃって、たくさんの赤ちゃんが死んだんです。だから中国の親御さんが恐怖の中国産粉ミルクなんですね。それで親御さんたちはどうしたかっていうと、お隣の日本の衛生管理の、そしてちゃんと安全管理のされてる日本の粉ミルクっていうのみんなが殺到したの。でも森永っていう会社はヒ素ミルク事件を犯したのね、恐ろしい会社だからか。それで明治がいいって言って、明治はすごい人気なんです。でみんな明治の粉ミルクを買った。だから明治は大量の顧客がいる中国にこれ売ってるわけです。で中国ではこの明治の粉ミルクに行って日本で放射能汚染があったって言った時に、親御さんたちがこの業者に明治の粉ミルクの放射能汚染は大丈夫かって真っ先にみんな聞いた。そしたらある、まあ、通販のね、通信販売の業者が何て言ったか、お客さん安心してください、この明治の粉ミルクは缶は粉ミルクは明治の缶だけど中身は偽物だから安心してくださいって言った。非常になんか笑っていいのか笑っていけないのか、もう気の毒というしかない、そういう状況ですね。でもまあ一応明治は自社のものは安全だということをアピールするために、そして我が社の粉ミルクはオーストラリアの原乳と北海道の原乳を使ってそれで十分にゼロベクレルを確認したミルクですって言って売ってるんですよ。それが7月の発表で、12月まで日本の国内の人は一切何もしない、市民団体から突きつけられてようやくこういうこと言ったんですね、まあ、そういう、まあ、ミルクの問題だ。ミルクの場合にはカルシウムという部分があってストロンチウムの汚染があるんです。だからヨーロッパではこのミルク、牛乳に対してのものすごい検査や、懸念というのが高かったんですね。でも日本の場合はそれ一切やってない、そういうことで。でストロンチウムの基準もやらないし、この乳業メーカーがやってるのは、まあ、サンプル検査でしかない。だから私はもう学校給食のその大手が供給するそのミルクについてはもう飲むな、安全が確保されて、ちゃんと計測されて、数値が安全かっていうことが確認できるまでは、子供にミルクを飲ませる必要はないと思います。それで栄養失調でバタバタと日本の子供が死ぬなんてありえないですからね。今は飽食で、子供の成人病で栄養過多で困ってるぐらいですから、ミルクの一つや二つ、一日一本飲まなくなってる、ね、放射能汚染が受けるよ、ずっとマシですからね。でそういう、まあ、牛乳を飲むななんてことを言うと、まあ、乳業メーカーからクレームが来るわけですけれども、でそんなのはね、言われたくなかったら検査しろと。そして本来だったらどこの牛が汚染されてるか一頭一頭酪農生産者は検査すればいいんです。汚染量を特定してそれを弾けば、ね、ミルクプラントのミルクステーションのクーラーステーションでこうみんな混ぜてミックスして汚染を下げて基準の以下だって出してる。そういう、基準以下だからといって汚染のある牛乳を全国にばらまくなんてことはやめさせて、汚染を特定してそれを排除すればゼロベクレルが確保できる。コストがかかったらやらないだけのことだ。だからそれを私たちがはっきりとゼロベクレルの牛乳を子供に飲ませる、そういった
キュウリで、福島のキュウリを、違う県のキュウリの箱に入れ替えてるというね、青果市場の仲卸が摘発されましたね。あんなことは日常茶飯事、米なんかもそうやってるという話が入ってきます。そうすると、じゃあ産地で選んでも、今一つ確信が持てない。もうこれは輸入の食品が安全だということで、輸入品に切り替える消費者も増えてるんです。これは非常に優しいことなんですね。で、消費者が放射能汚染がないからというだけで、この輸入品に飛びつくというのは、科学的にも非常に間違った選択なのです。まあ、TPP の話はこの後しますけれども、なぜかというと、皆さんの体の中には多分、誰も自分の体の中にどれだけ放射能が入ってるかわからないでしょ。そうすると、薄くみんなが大体入ってると思わざるを得ない。その時に、輸入食品に含まれる日本の食品にはない、ポストハーベスト農薬とかね、それから、遺伝子組み換えや放射線照射や、あるいは、日本で認めてない食品添加物、いろんなものがいっぱいあるわけです。そういうふうなものが体の中に入ってきて、薄く入っている放射線の、体の中に乗って一緒になると何が起こるか。レイチェル・カーソンという、沈黙の春というね、DDT、この農薬問題を鋭く観察して指摘して、ケネディ大統領が DDT を禁止するきっかけになった優れた書物があるわけですけれども、そこでストロンチウム90は汚染物質、化学汚染物質、農薬の最悪の相棒だと言ってるんです。放射能汚染のある体にそういう農薬とか添加物とか有害物質を入れると単にプラスの毒性であるので倍化する、毒性が強化される、想像したくないですね。多分そうだろうというのは立憲だから、私たちがこの放射能汚染の中を生きるには、国内汚染のないきれいな食べ物を積極的に摂ること、それから生産地の大地を汚さないことなんです。子どもの未来のためにがれきを引き受けてね、これをやるなんてことできちゃいけない。汚染のないがれきなんてどうやって分別できるんですか。サンプリングなんて言って、そのサンプリングが全ての瓦礫の汚染を表しているという科学的な方法論があるんですか。ないですよ。全然ない。燃やしてみたけれど大丈夫だった。その瓦礫はそうだったかもしれないけど、他の瓦礫はそうなのか全然誰も保証はないでしょ。しかもフィルターで補足できるって言ったって、それはダイオキシンとか何とかのために作られたフィルターで、それよりも微小な粒子の放射能を補足できるかどうかの保証はない。技術的にはそのこともない。しかも本来だったら原発から出る放射性物質の、ね、100ベクレル、これがクリアランスレベルで、これを超えたものは低レベル放射性物質として6カ所の埋設施設に運んで管理しなきゃいけない。だけど今回で災害のこの特別災害廃棄物特別措置法という新しい法律を民主、自民、公明も一緒になって去年の8月に成立させましたね。それで突然8000ベクレルって言ってるんですよ。80倍でしょ、クリアランスレベルの。なんでそんなに80倍も緩くなっていいのって。だって災害だもんねって言って進んでるわけですね。で、冗談じゃないですよ。環境汚染、人体の健康影響100だって言ってたじゃないの。それを超えたら低レベル放射性物質として6カ所で管理しなきゃいけない、そこら中に置いちゃいけないって決めてたでしょって。そんなの全然もう何がごとくに80倍の8000ベクレルの焼却灰はそこら辺の廃棄物と一緒にあなたたちの地域で埋めていいんですよって言ってるんですよ。それはどうなるんですか。その灰が雨風に当たって地下水に入って土壌が風に舞って飛んで、どんなにきれいな放射能の汚染のなかった地域にばらまくことになるでしょ。こんな愚かしいことを絆だ助け合いだって言ってみる手を挙げる。それは実はたくさんの処理が来るからですね。本来このね、放射性のこの瓦礫の廃棄物の処理についてはこれは国がねお金をつけて出すってこう決めたでしょ。本来この廃棄物の処理は地方自治体の先端事業なんでしょ。地方自治体が決めることなの。それを国
国が東電の本来環境の保護法から言えば排出者責任なんですよ。汚染物責任は東電があるんですよ。東電が引き受けなきゃいけない。それをなんで私たちの税金で国がお金を出して処理するんですか。もう何もかもでたらめ。しかも皆さんたちはそういうことを議論しないで、絆、科学論拠ではなくて感情論に訴えて助け合いだって引き受けようとしてる。その後あなたたちの子供たちがどうなるか、孫たちがどうなるか、二度とその環境をきれいに戻せないんですよ。そういう議論が一切なく手を挙げさせて、たくさんのお金を私たちの税金をつけて、東電は後ろに左打ちあるでしょ。うすら笑ってんじゃないですか。東電は今回排出者責任、汚染物責任は東電にあるんですから、東電の敷地の中で、そして国際法にあるように放射性物質の拡散、そして希釈しないで排出したところに、狭い地域で管理できるところにとどめ置いて永久管理するしかないんです。それしか方法はないんです。いずれあの4基の原発を覆わなきゃいけない、その覆う材料として放射性のがれきをポリノをね混ぜ込んで、それを覆ってその上に最後土をかけてですね、そしてこれをこう永久に管理するところに使うしかないでしょう。そういうふうなことを全く言わないで全国でばらまこうとしてる。またすぐ保証の話に戻っちゃうんですけど、で TPP の話をしなきゃいけないんですが、 TPP はこの野田さんが、まあ、年内におそらく、アメリカの意向を受けてですね、参加ということを言うんじゃないかという状況が、まあ、非常に差し迫った状況があります。でこれはですね、皆さんは日本のこの行き詰まった経済状態が TPP という自由貿易圏の中に入れば経済が活性化するっていうふうに思ってる方があるかもしれないけど、それはもう、ありえないですね。このね TPP というのは今までのこの自由貿易協定の中で最悪の自由貿易協定なんです。その中で最たるの、今日は時間がないからざっと申し上げますけど、その象徴が ISD 条項という、この ISD というのは、これは I というのは、企業、インベスター、投資者ですね、外資。それから S はステーク、国家。投資、まあ、企業、外資の。外資、外国資本が国家を、国家との紛争で国家を訴えることができる。そういう条項なんです。ISD 条項というのはですね、アメリカの多国籍企業が、まあ、求めてきた条項で、自分たち の、 この投資を、外国資本の投資をない国民待遇、ね、日本の国内の企業と同じようなやつか、あるいは外国に対して 最警告待遇をするということで、外国資本の投資の権利を最大限保障するという考え方のもとに、もしも何らかの規制で投資の効果が不利益を被った場合には TPP の中の ISD 条項を使って国家を訴えることができる。そしてその訴えるのは IMF というワシントンのところにありますね、国際機関の下にある紛争解決センターという裁判所が、また国籍企業の弁護士やってるような人間がですね、その審判員をやってる3人ぐらいでね、そして秘密なんです。で1回きりの裁定が出る。その最低基準はこの ISD 条項に国家が違反しているかしてないかだけ。その結果何が起こるかというね、市民の労働者の権利、環境の権利、ね、そういうふうなことは一切考慮しない。企業の投資者の権利を侵害しているかどうかだけが判断基準というものです。こういうこと、具体的にどういうことかというと、北米自由貿易協定、ね、というのがありますけど、カナダとアメリカとメキシコがやった北米自由貿易協定というのにカナダが参加していて、ここで ISD 条項が入っています。でカナダは、アメリカの企業がブリティッシュコロンビア州という非常に豊かな水があるところ、そこからこうペットボトルのボトリング会社のアメリカのが来て大量に水を採取しちゃうんですね。それでそれに待ったわけだ。そんなに水をね、我慢、無制限に取っちゃダメだよ。言ったらこれが ISD 条項の、ね、違反だと言って、
神経とこうある有害物質の添加剤がアメリカの企業が落ち込むね、燃料に。それはダメだよ、カナダの環境法の基準から言ったらダメだよって言ったら、これも ISD 条項で、その規制ができなくなって損害賠償が何億ドルで払わされた。メキシコの会社に、メキシコのね、あの国にあのアメリカの企業を投資して廃棄物処理、非常にずさんな、まあ、あの廃棄物処理をしたということで環境汚染をもたらした。これ営業停止、メキシコ政府が出したら、これも ISD 条項で訴えて、メキシコ政府はたくさんの賠償金を払わされて規制を撤廃させられた。どう考えてもおかしいでしょ。この ISD 条項が TPP とかこれまでの自由貿易というのが誰のためのものなのかということが分かってきて、今まで自由貿易を進めてきて日本は豊かになったか、違うでしょ。農業は潰れてって、中小企業は潰れてって、労働者の賃金はどんどん下がって、失業が増えてってるでしょ。なんでそうなったので、ね、安い安い、一番安く作れるところで大国籍企業が物を作り、そしてそれを押し込んでくるわけでしょ。関税かけちゃダメだって言うんですから、関税ゼロにしなきゃいけないって言うんですから、関税をかけるのが悪だっていう、関税をかけるのは国家が独立国家としての関税自主権っていうのがあるんです。明治政府が開国した時にアメリカとの通商条約でこの関税自主権を認めてもらえなかった。44年かかったんですよ、関税をかけることができるまで。それからちょうど100年目の今年、日本は関税自主権を明け渡してアメリカの前にひれ伏そうとしてるわけでしょ。こんなね、本当に国を守るということを、まあ、考えているのか考えてないのか、今の政権は。関税はどこの国でも自分の国の機関の大事なものにはかけてるんです。アメリカだってね、乳製品だとかピーナッツだとかしっかり守ってるんですよ。アメリカとオーストラリア、オーストラリアとアメリカ、それ競合するでしょ。そこでアメリカと、ね、米豪 FTA ではアメリカは自分の国のものを守った。そしてこの TPP に入ったら、もうすでに結んでる FTA の関係のものについてはそれを先に運用すると。じゃあアメリカも全部明け渡すかと、アメリカは明け渡さないんですよ。最もひどいのは韓米 FTA、 韓国ではもう大騒動です、ね、国会を全部封鎖して、あの野党が入らないように新聞記者もシャッターとして、あっという間に国内法を全部 TPP、 韓米 FTA に合わせて修正しちゃったのね。めちゃくちゃやってるわけですけれども、その韓米 FTA はもう完全に不平等条約、遺伝子組み換えの安全性評価を国内でやってた、もうしなくていい、アメリカが OK って言ったらそれをそのまま引き受けなさいってこう言われてる。自動車も数量輸入枠決められて、アメリカの各1社あたり2万何千台はどんなにあの韓国の基準よりも緩いひどい車であっても、それはその2万何千台ずつは全部そのまま、アメリカの基準を輸入していればいいんだって、全部輸入しなさいとかね、言ってきてるよ。自動車工業会が日本にも先行約束しろと。 TPP に入りたかったら俺たちに行くとまず聞いて忠誠心を示してごらんなんて言ってきたじゃないですか。日本の軽自動車、アメ車が入ってくるのに日本で売れない、ね、あんなガソリンばっかばんばくって日本の先生に合わない、あんなでかい車は、ね、日本人に馴染むわけないでしょ。狭い路地がいろいろあるんだから売れない。それをなぜアメリカ車が売れないか、日本人は軽に乗るからだ、だから軽の規格をなくせなんて言ってきたんですよ。それから数量枠を決めて、枠を決めてその分嫌でもおうでも買えって言ってきた。遺伝子組み換えの表示もやめろって言ってるんです。アメリカに表示をさせてないから、日本に輸出しようと思っても日本には遺伝子組み換えの表示があるから、アメリカの農産物を混じってるの売れない、だからこれ撤廃しろって言ってる。こんなめちゃくちゃなこと、しかもその彼らがやってる、どういう国籍企業とやり取りしている、そのやり取りをしている経過は一切秘密という合意があるってことがバレてるんですね。だからいくら外務省に聞いても政府に聞いても私たち市民や国会議員は知らないんです。なぜならこの交渉過程は締結後4年後まで一切秘密にするという合意がある。アメリカのパブリックシチズンという市民団体が
TPP 協定で明らかになった唯一の文書は秘密にするという文書だと言ってるんです。そういう、なぜ秘密にしなきゃいけないんだ、こういう恐ろしい内容なんです。つまり究極の新自由主義の具現化したものなの。誰のメリットにもならない、大方のほとんどの人は。で、日本の経団連がなぜこれをやれやれって、彼らも多国籍企業だから、住友化学の会長、あの人たちはモンスターと組んで、ね、いろんなことやってるわけでしょ。そして、日本の郵政、それから郵政の官補だとか共済だとか、そうしたお金は、ね、何百兆円だって、350兆円の農協共済45兆円合わせたこれだけのお金は国内運用に限るって言ってあるわけでしょ。それを外せって言ってるんですよ。なんか皆さん、ウォール街のハゲタカファンドにあっという間に全部かっさらわれちゃいますよ。そういうこと言ってるわけです。それらは国内の経済、そして一人一人の生活レベル、みんな守ろうとする貴重な、我々にとっては数少ないまだ残っている規制なんです。それを全部撤廃しろ。規制は悪いものだって、規制緩和、規制緩和ってずっと歴代の内閣をやってきたじゃないですか。何のために規制があるかって言ったら、本当に自由競争の中には弱い立場のものだとか、お金にコスト的には合わない教育だとか福祉だとか環境だとか労働とかいろいろあるわけです。それらを守らなきゃいけない。だけどそれ撤廃しろって言ってるわけだから、究極の多国籍企業のための自由貿易、誰のための自由か、多国籍企業の自由を保障する。だから TPP には参加してはいけない。日本が壊れます。放射能汚染で壊れているのに、これに加えて TPP に参加すれば、まあ日本はもう住めるような国じゃなくなりますね。だから放射能汚染がないからといって関税ゼロになって、アメリカの安い米が、ね、カルローズ、カリフォルニアのカルローズなんていうのは、新潟のコシヒカリかなんかを親にしてですね、作った美味しい米だ。それが10キロ1000円ですよ。10キロ1000円の米ってみんな買うでしょ。美味しい、安い、放射能汚染がない、あっという間に外食産業が買って、まず、ね、学校給食に入って、家庭の主婦たちもお父さんの賃金が上がらない、だったら買っちゃおう、みんな買うでしょ。そうして日本の農業が潰れて、この米作って消えたら、あとはもうアメリカのビジネスがやりたい放題になるわけですよ。今日だって帰ってくるとき、綺麗な早苗を植えた水の張った水田の美しいこと、山のね、景色を映して、はあ美しいな、これが私たちの原点だな、消えちゃうんです。それが瀬戸際なんですよ。放射能汚染と TPP と、それを推進し、これで国民を守らない、まあ、今の政治状況というのは本当に今までの最悪な状況にありますね。でも私たちには一つのビジョンというのを持てば、お一人お一人がここから転換するにはどうすればいいか、何が一番大切か、何を守るか、目先の金じゃない、目先の経済発展じゃない、経済発展はいつまでも続くわけがないんです。それよりも大切なのは、今みんながね、家族との絆だとか、地域の人とのつながりとか、ね、一番大事なのは地域の中でお金が循環するようにすること、そしてエネルギーも自給していったら、農業、農家が風車を立てたり、地熱をやったり、ね、いろんなことで発電できる、よその国はそういうふうにやって、それで収入を得てくる、そしてそれが地域の中でエネルギーを、巨大な設備を使って、原発のようなものを使って、遠い都会へみんな集まって、そこに巨大な電力を送る。そしてその途方もない被害を地球全体にばらまく、こんな愚かなことはもうやめる。で、地域の中でエネルギーを作り、食料を回し、経済を回し、そしてその中で自立していく。そうすればたとえ多国籍企業が、安いということで添加物や農薬や遺伝子組みたいなものを持ってきても、私たちは地域のこの人が作った、これを食べてるんだ、これを回していくんだ、そういう思想をみんなが持っていけば、ね、そして価格は適正な価格で買うようにするということです。少しでも安い方がいい、だって最終的に病気になってごらんなさい、全然合わないんですから。新鮮で旬の栄養豊かな、そして免疫力を高めて放射能に打ち勝っていく。
元を消して大地を水を放射能で汚さないってことです。と自分の地域を守っていく、多くの国の人たちがその地域を守っていけば、日本は再生の道筋が見えると思います。今のままで皆さんが情報を得ないで、そういうふうな流れの中に飲み込まれていった時には、日本では未来は閉ざされるというふうに私は思います。でもまあね、希望はありますね。まあそういうふうにいろいろやる気があるのでね、特にこの辺は非常に農業生産そして物価的にも高いところですから、鶴岡は生き残っていけるんじゃないかというふうに思います。草木また期待してありがとうございました。処理が済むわけでもない。そしてやはり、
てその巨大な傘のある瓦礫というものを遠くまで運んで処理するというのはどう考えてもコスト的にも無駄があるところです。で地元で処理するということをやはり一番有効ですし、で何よりもですね、津波という、大きな被害を受けたところでは防潮堤を作らなきゃいけない。でそういうところに、30メーター超える津波が来ましたよね。でそういうふうな状況の中で、従来通りの防潮堤で済むわけがないわけですのでね。でやはり瓦礫についてはこれまでとは違った防潮堤を作るということで、岩脇明さんという、環境の研究されている方がですね、その瓦礫を、こっちに人が住むようにして、こっちが海なんですけどね、ここの瓦礫の、これたくさんの瓦礫を土と混ぜて、そして大きな小屋を築いて、ここの上に木を植える。で、これは松じゃなくてね、よく海に植えてる防風林の松ではなくて、シイやカシやその地域の風土に合った、常緑樹で非常に根を根張りの深いそういう植物を植えて森を作る。そのことによってこの、大きな津波に対しても子孫の代まで安全に作らせる、この大きな森の防潮堤をコンクリだけじゃなくてその瓦礫を使おうということを言って、枝野さんにも言ったんだけれども梨を作ってたって言って、その方がいろいろあちらこちらでアピールされてますけど、まさに瓦礫というのは地元でそれを使って、そしてその次の災害にちゃんと今までとは違ったしっかりした備えをするのに使うべきだと思います。だから 20% ばかりの瓦礫をですね全国にばらまいたからといって、本来の解決にはならない。だから、放射能汚染がおそらく薄いだろうというふうに思ってまいりはいますけれども、でもそれは分かんないんですよ。つまり距離に比例して距離遠心同心円状にですね、福島から同心円状にこう放射能が広がるわけじゃない。チェルノブイリの前でも250キロ離れたところにこう光線地帯があったりもするわけでしょう。今回の場合は宮城の方にも行ったんですよ、放射能がすごく。それから群馬を通ったのと、それから太平洋側から千葉や鹿島や東京のね、そういうところも汚染してるんですよ。散歩に流れた。だから同心円状にこう回って20キロまで100キロまでだと薄くなる。そんなのはありえない。風に乗って放射能の塊があっちゃこっちゃ飛んでるわけでしょ。だから宮城だ、ね、岩手だ、そういうところの瓦礫がきれいかって、距離から離れたからきれいなはずだってありえないんです。チェルノブイリの前からほぼほぼ飛んでるんですから、こう汚染自体が。だからその瓦礫が本当に放射能汚染がないかをどうやって科学技術を集めて、この山の何トンに放射能が同じ均質にあるわけがない、ね、ですからそれを調べる技術がない以上放射能汚染のあるかもしれないという判断でやらなきゃいけない。であるならばこれはばらまいちゃいけないですね。私はだから放射能汚染のない瓦礫という定義、そういう保証はできないわけです。そして、地元で処理することが雇用を失った地域のためになるということもあるし、そして未来への備えとしてもそういう瓦礫を防潮堤を作るか、ね、使っていたという考えです。もう一つは、そうですね。食品の計測については、ゲルマニウム半導体っていうのがあって、ちょっと400、500万するんですけども、でもですね、今消費者庁が各自治体にその測定器を買うお金を助成したり、それから機械を貸したりするのもやっていますし、それ募集してます、何度も。もう去年も2度ぐらいやってますから。でそういうのを手を挙げて、でその助成を受けることもできますし、それからあとスーパーなんかでもね、例えば、ここ NHK じゃないから言ってもいいかもしれないけど、イオンなんかはね、農産物をすりつぶさないで段ボールに入った入荷したそのままをベルトコンベヤに乗せると、こういう計測器の中をこうベルトコンベヤが通るだけでベクレル数だけ2000万、それをね導入してる。ですからそういうねことすれば、生鮮品をすりつぶしたり計測してる間に一
男女じゃないかなんてねことを言う人がいるんですけど、そうじゃないです。日本はやっぱり技術開発すごいですから、ニーズがあればどんどんと開発していく。でそういう機械でこの十何秒を通過するだけでスクレッツが出て、で始まり4はね、その暫定基準値の500でクレッツで切る、これを下回ったものだけ見せています。あとはあの突き返すというかね、処分するということになってたんですけど、お客さんからのすごい声は、検出限界で切ってくれよ、ね、500なんかで切られたって490ベクレルのある、ね、野菜を食べれるかって食べれないわけでしょ。だから検出限界でやってくれって言ったら、まあ、ものによって数値が変わりますから、確か16ベクレル99だから16ベクレルから678ベクレル、ものによって違う、そのくらい検出限界なんで、それで仕分けして、あの店に出すものと出さないものと分けてきました。まあ、そういうふうにですね、消費者が、スーパーにも生業にも、それから学校給食にも、保育園の給食、いろいろなものに声を出していく、測ってからちゃんとその数値を明らかにした上で出していく、そういうことを要求する必要があります。で国の体制は先ほどからルール申し上げているように、ほとんど、政治変えるのは100年か生を待つぐらいで、私にしているうちには変わらないと思うんですけれど、企業はね、消費者の声で変わるんです。そしてこの放射能汚染というのがもう日本は何十年と続くわけですから、その中で早く設備投資して原則体制を整えて、そしてスクリーニングした安全なものを出す店ということが競争するときの非常に優位なものになる、そういう経営者の判断というのを求められると思うんですね。でそういうものを促すためにも消費者が声を上げることで、スーパーのお店に電話したり、私たちはコンビニの弁当はどうなのかとかね、この間みんなで手分けして電話したんです。ローソンだとかセブンイレブンとか、お宅の弁当どうなのとか、おにぎりどういうふうに放射能対策してますかって電話したら、まだこれから検討しますとかね、お米だけは福島産を使っていませんとかね、でそんな程度の反応しかありませんでした。でもやっぱり皆さんが声を出して、その心配だな、家ではちゃんとやらんで料理してるけど、で外で食べる学生さんや働いてる人たちがコンビニの弁当食べたりいろいろするわけですね。それは大丈夫なのかと思ったらすぐ電話する。そのことで声がいっぱい集まれば対応するんですね。声がなければね、これで良しとされてるということなんですよ。で今 3.11 以降、私たちは誰かがちゃんとやってくれるなんていう世界じゃないってことです。自分で声を上げて、仲間と一緒に、ね、声を上げて、企業を変えていく、国を変えていく、学校を変えていく、そういう運動をしていかなきゃいけない。で実際お母さんたちのものすごい新しい集まりっていうのはもういっぱい出てきましたね。やっぱお母さんたちはすごいですよ。やはり食べ物、命に関わる食べ物、これに対して今まで市民運動したことのない人たちのたくさん の動きが今出てきてます。そういう人たちと一緒にですね、変えていくってことができると思います。ぜひ女性もね、検討してみてください。消費者庁 の女性もありますので。他にございませんでしょうか。どうも、分かりやすい説明、いろいろブランドの部分、非常に詳しく説明していただきありがとうございました。私の方からちょっと2分ぐらいですね、これだけ、質問したいと思います。除染とかっていうのやってますよね、はい、福島とか、はい、近郊のところでいろいろこう屋根、家の屋根とかこういろいろスプレーみたいな感じで洗って、果たしてその除染っていうのが本当に放射能がなくなるものなのか、やはりああいう洗浄でやってどのくらいこう低減できるものなのかな、それが一点ですね。あと、先ほど先生の頃も今後5年から10年ぐらいということで影響が出てくるのかなというお話がありましたが、顕著にそういう健康被害が今回のそういう原発の影響によるものだという、明確に出てくる、推定の時期というか、どんな形でやはりガンとかっていう感じなのか、その辺のところをちょっとお聞きしたいなと思います。
女性もですね、まあ、たくさんのお金かけて除染作業してますけど、あれは意味がないです。ね、全く意味がない。まあ一時ね、例えば幼稚園とかまだ子供たちがそこにいるとか、学校とか校庭とか、その一時こう入れ、そして片付け横に置いてるだけですね、仮置き場にね。でそれやるとその線量はなくなる。でもね、また溜まるんですね。山から山も木の葉っぱや幹にいっぱいついてるわけですから。でそういうものがね、やってくる。福島からもまたダダ漏れが続いて風向きによってはまた降ってくる。それから、お住まいのね、この屋根の上の瓦にいっぱい付着してるんですね。で、2階で寝てると被爆するっていうぐらいの高い線量です。で、それをね、高圧線量で水でやっても、もう観光あの瓦屋根に付着にしちゃって、くっついちゃって、そして剥がれないんですよ。それで、南相馬の市長さんが、桜井さんがね、東大の愛称東北センターの児玉達彦さんに相談された。で、児玉さんは何て言ったか。瓦屋根を全部変えなきゃいけない。一体いくら変わるの？ 1 戸当たり500万。それでまあ、桜井市長は頭抱える。そんな金はない。できない。無理なんです。積み続けられるように除染するなんてことはできないってことなんです。だからこんな無駄な労力はしないで、本来なら避難なんです。除染しなきゃ住めないところに住ませていけない。だから本来だったら大きな運動で、そういうところの人をいかに、その生活のあれを守ってですね、避難させられるかっていうね、国民運動を起こさないと、彼らは無駄な、そのあれは、そしてしかも、除染作業を自由に使ってるでしょ。あれは被爆しますよ。本来除染って言ったら、防毒マスクのものあれして、これやって、そういう人たちが吸わないようにして除染しなきゃいけないでしょ。みんなで、まあ、佐々さんもボランティアなんて言って、前かけかけた奥さんたちやね、子供までね、中高生まで出して、除染作業なんて、信じられないことですよ。放射能の恐ろしさをね、ちゃんと伝えなければ、それから、まあ、被爆したことがね、原因の健康障害かどうかということは、医者にかかっても判定できないんです。それから、放射能の影響による特定の疾病、症状というのはないんです。白内障になる、心臓発作で死ぬ、肝臓がんになる、白血病になる、アレルギーがひどくなる、ね、それから精神疾患を起こす、赤ちゃんが危険が生まれる、いろんなことがある。それらは放射能との因果関係の証明はできないんです。疫学調査で優位に高いというぐらいのことしかわからない。優位に高いかどうかは、比較する対象が汚染されてない地域と比較者に。今から日本全国汚染ばらまいてもらってさ、優位の比較なんてできなくなるでしょう。それから福島は事故の起こる前のデータと事故後のデータも必要でしょ。それもないじゃないですか。よくデータ、医者だったらね、データを残す。徹底的に比較するね。そうしなくて疫学調査もできない。そうすると結局、なんか日本人は寿命が短くなったね。やたら疾病者が、まあ、病気にかかる人が多いね。というようなことで人口減少して、いくだけで誰もそれが汚染物質排出者の東電の責任とは断定できないで、保証を受けずに皆さん無念に死んでいくしかなくなっちゃうんですよ。だから今瀬戸際なんですよ、1年経ってるから。だから日本の中には汚染を広がれないこと、それから日本の中でどれだけのその出生にあたってのいろいろな障害がどれだけあったかとか、関連突然死がどれだけ、突然死なんてほとんどなかったんだから、それも福島でも突然死の高校生が死んだとかね、いろんなこと起こってるんです。でもそれが放射能のせいだってことを因果関係を持って証明できる人は未だにない、ありえないわけでしょ。非常に厄介ですよね。だから唯一できることは避けることしかない、放射能から遠ざかることしかないんです。時間も差し迫ってまいりましたので、最後の質問をお受けしたいと思います。もしございましたら。吉田先生、本当ありがとうございました。改めて、この今深刻な事態であり、今やっぱり私たちは動かなきゃいけないっていうことを改めて
1万人の方々が、これ今山本県で1万3千名もの方々が避難されているわけなんですが、そのうち3千名はその計画避難だったりする。で1万名は自主避難という形で、あの何の法的なあのサポートを受けられないまま、あの特に、子供と母、お母さんという形で、米沢、山形、今アパート満杯状態なんですね。でやっぱりそのことを考えると福島郡山に行くと 0.6 以上必ずあるんですね。あんなところにやっぱりこうする回して本当にいいのかって思うんですが、社会は普通に回っているんですよ。だからあのこれやっぱり私たち気をつけてというか、あの逃げるのは当たり前っていうことをやっぱ思っていかないといけないのかなと思いますし、今集団疎開裁判みたいなことも郡山市議駒崎さん仲間いますけども、いろいろ今頑張ってもらえて、私たちはやっぱり危険に物としてやっぱ動いていかなきゃいけないのかなと思っています。で、あの震災瓦礫の問題はこれ全国、またこれもですね、まさに絆だなんだって大騒ぎして受け入れようっていう、本当そういうプレッシャーも僕らも本当に強いんですけども、山形県は8000ベクレルのところ半分4000ベクレルならいいみたいな形で受け入れちゃってます。で米沢山形の、参拝所以上にはもう受け入れてしまっている。で今佐賀とどうするか、で鶴岡は今老眼弱いからあの受け入れないっていうことになってるんで、あのこれはやっぱりあの勇気持ってしっかりとこれ言っていかなきゃいけない問題じゃないか。先島の、ある公園の中でそのまさにその立憲が働いていて、瓦礫を扱う業者がという話をよく聞きました。で、あの皆さんも知っておいていただきたいのは、阪神淡路大震災の時瓦礫がどれだけあったかというと2000万トンなんです。で今回あの東北この宮城福島岩手含めても2400万トンなんですね。あの今回あの津波の被害ということもあったので、あのこれだけ の広さということで比べても、まあ阪神・淡路と比べるとそんなでもないという感じなんですね。でそれを、まあ、あの阪神・淡路の場合は兵庫県内で全部処理をしていて、ということだったので、やっぱりこれ非常にこう政府的にもいろいろ大騒ぎするらしいプレッシャーがかかるとします。で、あのぜひ今後あのそうですね、今日は本当にたくさんのメッセージを、あのなかなかこうメディアで取り上げられない本当真実をお伝えいただいたと思いますし、あの実際これからやっぱりこの地域でも